元老院の起こした事件はベッドマンが西欧と共に画策した計画の一部に過ぎなかった。彼らが求めている絶対確定世界とはいかなるものか、物語は次なる幕を開こうとしていた。エルフェルト・バレンタイン、なぜ君たちは感情を与えられたのだろうね。あれ、あなたは。おはようとは言っても、ここは君の夢の中だけどね。夢？ここが？そう。そしてもう現実なんて見えない方が君のためだ。まもなく君は新時代の世界樹となる。今までに死んだ人間と違って生き返ることもできない。だからせめて僕にできることがあればと思ったのさ。一体何の話をしているの？お母さんは何を考えているの？言えないさ。言えるわけがない。いや、言ってもいいか。お母さんはね、魂のエントロピー増大を防ごうとしているんだ。人間が組織生命である以上、社会構造は拡散するし、魂の不可逆的な終焉は避けられない。欲しいものはねだり、測って、にじって、奪って、分け与えることが魂のリサイクルとしては真っ当だということさ。全く意味がわかりません。いえ、わかりたくもありません。Heaven or hell, duel one. Let's rock. Rock. All or nothing. という言葉は許容範疇に収まる害を指している言葉だと思うんだ。つまり動機や立場、事情が何であれ、許せる範囲を超えたら子供であろうとただの害なんだよ。ああ、分からなくていいよ。害への対処はいつだって排除なの。Heaven or hell, duel one. Let's rock. Let's rock.
Slash! Bedman wins! Duel 2! Turn up the heat! Heaven or hell, duel 1, let's rock! Rock. Heaven or hell, duel 1, let's rock! Keep on rocking. Rock.
Heaven or hell. Duel. One. Let's rock. It's not over yet. Slash. Duel. Two. Keep on rocking. Bedman versus Revelator. Get ready to rock. Heaven or hell. Duel. One. Let's rock. もう戦わなくて。